神々が遊ばれた阿波の橋立の天橋立観光船、神々の遊びで阿波の橋立を設置して療養船です新天空この阿波の橋立の向こう側の伊根湾めぐり遊覧船に乗って水の上から風情たっぷりの船屋を眺めます。まるで水に浮かんでいるかのように立つ家々が静かでどこか懐かしい漁村の風景を作り出しています。この日はちょうど雪が降って船屋は白い雪に包まれてまるで儚く幻想的な銀世界のようでした。それでは一緒に雪景色の広がる伊根湾の景色を楽しみましょう。
雪はだんだん強くなってきたので、伊根での旅を少し早めに切り上げることにしました。冬にここを訪れる方は防寒対策をしっかりとしてくださいね。雪景色の伊根はとても美しいですが、くれぐれも体調には気をつけてね。